番外トークでございます。来週のメッセージテーマはほんのちょっと傷ついたあの日の思い出です。10月11日はハンドケアの日なんだそうです。手荒れ対策は大切ですよね。皆さんからは手ではなく心が少し傷ついた思い出をお待ちしています、はいはい、ちょっぴりね傷つくことってまあありますけども、三住さんいかがですか。私ね、85キロあった時にもう一生懸命ダイエットして7キロ痩せたんですね。でその7キロ痩せた時にあの矢野兵道の兵道さんのラジオに出させていただいたんです、はいはい、でその時に兵道さんにこうこう今こんなんやっててねでね7キロ痩せたんですよ言ったんですよ。え、ほんまにそんな変わってへんけどなって言われたんですよ。はぁと思って、はい、で、その後1年後ぐらいに、うん、その兵道さんが YouTube のこのなんか、番組みたいな企画で、うん、若手芸人おもろい話なんか持ってこいみたいなのがあったんですよ、はい、で、おもろい話言うてるけどうちこんなん関係あるかよ思って、うん、乗り込んだんです、うん、乗り込んで、いやあの時のこと覚えてますかって、うん、あれじゃむちゃくちゃショックやったんですよ、うん、ほんならごめんと、うん、むちゃくちゃ謝ってくれたんですよ、うん、兵道さんその時たまたまダイエットをして7キロ痩せたんですって、うん、けど誰にも気づいてもらわれへん、はい、その時に俺はお前にあんなひどいことを言ってしまった、うん、ほんまに申し訳ないって言うんだから土下座しろよで土下座させたんですよ。傷ついてないやん。最後勝ってるやん。傷ついたから何しろあれ言うて、いや中華は、まあ、大先輩に同類同士でね。いや兵道さんも兵道さんですけど、ね、いやあなたもメガネかけてハンチング変わったらもう同じことですよ。いや、女兵道できますよ。それよう言われてましたわ。ヤム兵道さんの漫才も私らなんか漫才やってた時とちょっと似てろ言われたんですよ。相方があんまりこう相づちだけ打つみたいな。味がちょっと一人で喋る。お前ら女兵道や言われたんですよ。いや、女ももう矢野さんと変わってください。矢野さんいらないんで。矢野さんいらない。え、お前、ま、軍事一生もいらんけど。でもまあ結果勝ったと。勝った。結果は勝ちました。いやいやいや、勝ったらええやんか。僕なんかね、まあまあ前やけどね、あの大阪のいかつい町、そのディープなあの町のその立ち飲み屋さんに行ったのよ、後輩と。ほんなら常連のおっちゃんがもうベロベロでね、うん、お前なんか。あのなんかカズラサンドいうやつに似てんなって言われて、でやっぱ嬉しい、まあ、知っててくれて嬉しいけど、でもあそうですって言ったらめっちゃ絡まれると思ってやられると思ってなんかこううじうじしとったら、そのおっちゃんがでもあいつに似てるって言われても嬉しないか。気のつく。おいしないおいしない。傷ついたよ。楽しい飲んでるのにね。ほんでもう2杯ぐらいで帰ったよ。そら守られる、はい、いやほんのねちょっとなんですけどもね、傷ついたあの日の思い出皆さんも送ってください。